かない。その射程は凛のエリア。いや、俺がいる。撃たせない。ナギ、無理やり撃つ気すか。ナギは完璧に読んでる。シュートコースはほとんどない。いや、だからこそ刺さる。シュートフェイク。ナギを誘って突っ込ませたんだ。凛の方が一次元上。でもこのタイムロスで俺が追いつく。ナイスクマン、急ぎ二人で挟むぞ。ちぎりナイス。これで2対1。パチラ、やばい。2対2。パスか、ドリブルか。俺たちの間からシュートかよ。強欲が。いや違う、これもフェイク。2対2になった瞬間のこっちが判断する時間を見逃しちゃくれない。ダメだ、リンの描く筋書き通りにフィールドの全員が踊らされてる。シュート、ドリブル、状況判断、戦術眼、化学反応なんか起こさなくてもリンはたった一人で無数のバリエーションを生み出せるモンスター。やっぱり別格。クソが。フィールドでどう目を使うかぐらい学習してきたみたいだな。だがそんなぬるいサッカーじゃ俺の心は踊らない。